これじゃあひどいね。どっちも鼻が開いてる方のやつだった。なんか言ってんのやった。かわいい。鏡のソファーにくつろいでる人間にしか見えない。壊れた。ちゃんとリクライニングして、ちょっと急立って、そうそう、もうちょっと下がってあげないと。いやもう無理、腰が痛い。砕ける。ちょっと肘掛けもあって、肘掛けに手を置いて手はお姉さんみたいな上品な感じに見えるけど、両手を揃えてふみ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 。なんでこっち見てるんですか？ぐるぐる姉さん。ラーメンは 15g、20g、腸活用カリカリ。
遅いね。あんたガリガリね、本当に。すごいよ、目やにが。豆ちゃん、大丈夫かい？明日病院行こうかね。急に超えてきた。痛い痛い。誰痛っ。くさっ。はい、今日も歯磨きの時間よー。コロちゃん歯磨き。はい、おーちゃん。よく噛んでください。パキラが。うん。同じもね。すごい。はい、コロちゃんご飯です。どうぞ。歯磨きしたくない。あれ危ない危ない。歯磨きしたくない。あれれれれれ。この野郎、この野郎。みたいに歯磨きは難しい。完食です。